お、スタンコもいいパーツ見つけた。俺もあのあれは大体もう調べ終えた。あの持続当て、玉持続当てのコンボはもう対応キャラ全部調べて、レシピも大体調べて。膝置き、いや、あーでも膝もキャンセルかかるから、確かに大きい膝置きに必殺技仕込むっていうのはあり。判定が強いので、
はい、こんばんは、エヴァンスカート。そう、埋めるとか細かいとかできないっすね。よし、練習したコンボ、練習したコンボ。はい、ありがとうございます。代々の方が減るじゃん、あれだったら。やばい、なんか光に群がる虫のごとく吸い寄せてる。途中餅つきみたいになってるけど、
おい、相打ち2回してなんで俺の方が250ぐらい減ってたんだ。いやいやいや、濃く八百長とかないか。多いなこのゲーム。多いなこのゲーム。静かにやる。明鏡止水。
相手が我慢できなかったね。俺の勝ちです。トリガー貯めた。明鏡止水、明鏡止水のこと。最終ラウンド場所。俺のふんどしめっちゃ揺れてないな。ゴンスケを間違える。道場失守。はい、ちょっと待って、一回ちょっと人間に戻る。連戦すると闇の力が。ここでまともな調べ物をすることによってものすごいロジカルな攻略をしている男のような。
はい、ありがとうございます。富田さん Thank you subscribe。 あー URL ね、ちょっとあれなんですよね、嵐とかなんか広告みたいなんで貼られるとあれだなっていうので URL 禁止にしてんだけど、もう別に解除してもいいんですけどね。結構クリップが貼れないとか、みんなが貼ってくれたのが見れないとかっていうパターンが多いから。はい、 Thank you。 パスタージョンさん、ありがとうございます。 Thank you subscribe。 嬉しいですね。やばい音聞こえた。ちょっとね、そうなんですね、 PC の調子が今悪いんで、ちょっとそれも調整します。結構音がおかしになったり、ちょっとグラフィックがカクついたりしてるんで。なるほど、サブスクのみクリップ貼れるとか細かい設定が。ちょっとやってみます。ありがとうございます。部屋、もう部屋っていう文字見るとその相撲部屋かなって思う。相撲部屋なんだ。今部屋は26度設定。ちょっと喋るか。確かにね、ホンダ使ってるとね、すげえポカポカしてる。スト5のキャッチフレーズ覚えてますか皆さん。いい汗かこうぜ。よし、ルシスケ行くか。ちょっと人間に戻るわ。このキャラは赤。まずちょっともう吸い寄せられるように、もうその男はいないんだ。ホンダが押し寄せてくる。やべ、なんかすげえ別キャラみたいだ。別キャラなんだけど、さっきまでホンダ使ってたからなんか違和感がすごいぞ。なんだこの真面目なキャラ。頭突きないのかこいつ。頭突き、なんだこの真面目なキャラ。こいつの方がボタンを押す回数多いんだけどな、コンボとか。
これ1か。豆乳さんはいろいろ使うよ。豆乳さんはリスナーの方、コーリンがメインかな一応。この方すごいうまいですよ。もう今となっては闇に飲まれた住人ですけど、闇の住人ですけど、本当は光の元々は。性能わかんねえんだよ。かかんないこれ。最強だ。はい、モブモブモブさん、ありがとうございます。マイナー4なんだ。超強い。あ、マイナ4。めくりガードはマイナ4。はい。あ、もぐもぐさん、ありがとうございます。ももちさん配信見てストファイバー始めました。からのゴンスケスさん、ありがとうございます。嬉しいですね。という方が増えていただくと。あ、これさ、そうなんだね。プラニカ。スラのプラさんはね、狙わない方がいいかな。まあもうちょい先だな。まだ早い。つい。
ドンドンドン。はい、アートニーさんありがとうございます。ドスコやりました。いやいや、ドスコやみんなの心の中に。全キャラ解放でいくらかかるの？いくらかかるんだろう。シーズンパス、あれ、こいつら3キャラ1500円。Let's do this。ゲーム内マネーで買うのは結構大変だと思う。結構というかきついと思う。今無料開放もしてるしね。うん、ファイトマネーで6キャラ分ぐらいいけると思うよね。間違えた。ちょっと難しいコンボやった。CL は、あのしゃがみくらいだとコパコパが入るんで、ちょっとそれで伸ばすけど CL。コパコパ V スキル。まあ今の状況だとコパ V スキルもしくはその CL か。はい、片吉さん、ありがとうございます。Thank you, subscribe. ありがとうございます。ただいま、ゴンスケスタンプ増えておりますんで。まずいですね。Round one. Fight!
だな、プラニだったらな。これね、若手くん安いんですよ。ハグに騙されたってこと。いやいやいや、今ちょっと箸集めをしたとこじゃないですか。Round one. Fight. いや、あまりね、連戦すると理性がマジで。今無理か。はい、よし。いやー、ちょっとダイス迷った。じゃないか、中盤か。もっと連打。デフォ、ん?コス、戦闘服11。あー、緑色のやつね。いや、かなり良かったんですけど、基本ね、11、12、11から15ね、あんま使いたくないんだよな。基本ね。まあでも最近は出てるか。その、大会出てないことが多くて、まあでも最近は出てるな、大体。あの、配信台は。そもそも、色が出てないというか、配信台じゃないやつは、コスチュームも出てないからな、基本。そういう意味では、そうそう、結局普段使ってる色とかコスチュームが大会ないとね、やっぱちょっと違うんで。8割ぐらい本題。タイトルがあかんかったか。勘違いしたか、こいつら。募集部屋って勘違いしたか。
内田さん。さっきから内田さんもアビゲイル使いじゃないか。アビゲイル使いが本田に新たな闇。どっちが勝ったかな。不正はなかった。悲鳴もあった。リバーしません。
これでも V リバしちゃダメっていうのを見つけれたのは良かった。なんだ、なかない効果長ない。おい、うち、内田さんのあだ名を言ったみたい。うち、なら持ってるよ。絶対これ機動的に取れないやつ。猫魂は取れないでしょ多分。なんか この辺じゃん、叩いてる。はい、あります。取れないんじゃん。そんななんか判定ある？下まで。お、クリスウォン。もうクリスウォン、クリスウォンがホンダ使ってたのいよいよやばかった。
い、Thank you。 特命ボン高橋ボンちゃんマサトさんがとうとうサブスクに。フェイクボンちゃんエボハシャも見ている。えってとはどって。ラウンド1ファイト。今の台風に打ったら、これなぁ、これなぁ、そうなんだよね。これそうなんですよね。確かにあの発動が状況微妙やな。
EX を入れたかったな。ラウンド届くか。垂直？垂直ってやるとね、一応走り系で来られるからな。あ、長えな。スラ。条件なんかいいのあったのかな。香港プレミアじゃなく、いや、香港プレミアなくなったでしょ。出てCPT の、あー、なるほど。大会自体あんのか。You win. ロボル。絶対 EX じゃなかった。
絶対 EX じゃなかった勝利は。弾が当たっただけ今の。これはね、こっちに。よらっか。いや、これはね、うちの問題ですね。ちょっと、近々直します。チョコさんが。はい、ありがとうございます。これ、そう、うまかったね。さっきまでホンダが飛び交ってたラウンジとは思えない。あ、フォローもありがとうございます。フォロワーもね、増えて、ありがたいですね。クリスさん上手かったけど、多分コンボ選択だいぶ違うっぽかったな。EX タックル走る V スキルがね、ちゃんと後ろ受け身を終える置き攻めだったら結構汎用性あったんだけど、まあでもそうね、そうじゃなくてもそんな伸びないからな。俺は結構コンボ選択はいいと思うけどな。中足 EXV スキルだけまだ使えてないからちゃんと。そこかな。そこ詰めれば大体コンボ選択は。まあでもコンボ選択ってある程度その人にのロジックとかもあるから、なんとも言えんね。俺のロジックでは割と。あとは中足 EX スキルかなぐらいな。ルシアは戦い方の幅は多いと思うよ。ガンガン走るルシアも結構強いと思うし、まあ弾で待つのはあんま強くないけど、まあまあそういうプレイヤーがいても、まあそういう戦い方も一応できなくはないから。まあまあ両キャラだねルシアは。相撲の幅はないっす。ラウンド1ファイト。ルシアで豪気苦手なんで3回豪気と戦うのほぼ初めてですね。
あ、これはこのコンボでいいな。あー、キャッシュ、キャッシュ、ジルジル。